スマートライトモニターご購入後の問い合わせの中で、特にご質問が多いスマホとのペアリング不具合についての解決方法や、故障かなと思った時に一度試していただきたい事項をご紹介いたします。参考にしていただき、ぜひお試しいただければと思います。まずはじめに、お使いのスマートフォンが接続条件を満たしている機種かご確認ください。 iPhone は 6S 以上、 Android は Android バージョン11以降が使用条件となっています。 iOS、Android 共通でペアリングできないときに最初に確認していただきたい事項をお伝えいたします。まず最初に、スマートライトモニターのファームウェアが最新かどうか確認してください。ファームウェアのアップデート方法は別動画でご紹介していますので、ぜひご覧ください。 Android スマートフォンをお使いの方でスマートライトモニターとのペアリングができないなどの問題が発生している方に、一度お試しいただきたい操作をご紹介いたします。まず最初に、 Google Play Store から Android Auto を検索して、アンインストールをタップした後に更新をタップし、 Android Auto を最新の状態にしてください。次に、スマートフォンとスマートライドモニターの Bluetooth ペアリングを一旦削除します。この時 Bluetooth をオフにするのではなく、削除ですのでお間違いないようお願いいたします。その後、再度ペアリング操作を行ってください。ペアリング方法も別動画をご用意してありますので、ぜひご覧ください。この状態で接続ができない場合は、最後にスマートフォン本体のセキュリティアップデートと Google Play システムアップデートを行ってください。セキュリティアップデートは、設定メニューの中のセキュリティとプライバシーなどの項目から実施してください。その後、同じ項目から Google Play システムアップデートを実施してください。 Android 機種によっては操作方法が異なる場合がございます。詳しくはお使いのスマートフォンのメーカー、または携帯キャリアショップへお問い合わせください。 iPhone をお使いの方でスマートライトモニターとペアリングができないなどの問題が発生している方に、一度お試しいただきたい操作をご紹介します。まず最初に、スマートフォンの設定から Bluetooth を選択していただき、表示されているチギーと4桁の数字で表示されている横のアイマークからカープレイがオンになっているか確認してください。次に、スマートフォンとスマートライドモニター両方の Bluetooth 情報を一旦削除した後に再ペアリングを実施してください。次に、スマートフォンとスマートライドモニターの両方を再起動してください。次に、一旦 2.4GHz モードに切り替えます。切り替えはリンク画面の歯車マークから切り替えられます。 2.4GHz モードにてペアリングを実施してみてください。これまでの手順で接続がうまくいったら 5GHz 帯に戻してください。もしうまく接続できない状態でしたら、 iPhone の更新を実施してみてください。 iPhone の更新まで行っても接続ができない場合は、可能であれば他のスマートフォンでお試しいただき、他のスマートフォンでも接続できない場合は、お手数ですが弊社サービス部までご連絡をお願いいたします。電源が入らない場合、起動しない場合に確認していただきたい事項をご紹介いたします。まず最初に、スマートライドモニターの電源ケーブルが
バッテリーのプラスマイナスターミナルに確実に接続されているか確認してください。次にアクセサリー線が車両を始動した時に通電するヒューズボックスや ETC のアクセサリー電源などに接続されているか確認してください。電源ケーブルの接続トラブルでよくあるのが、電源取り出しユニットや運気部品を使用している場合に常時電源に接続されておらず正常に動作しないなどのトラブルです。できる限り電源はバッテリーに直接接続していただき、アクセサリー線は先ほど申し上げたヒューズボックスのアクセサリー線などに接続していただくことをお勧めいたします。次に再起動を繰り返すときや急に電源が落ちてしまうときに確認していただきたい事項をご紹介いたします。オートバイの特定の動作で急に電源が落ちる場合は、アクセサリー線が適正箇所に接続されているか今一度確認してください。前触れなく電源が落ちてしまう場合は車両バッテリーの劣化の疑いがあります。スマートライドモニターのメーター画面でバッテリーの状態を確認できますので、 11V ぐらいまで下がっているようでしたらバッテリー交換をしてください。以上の項目をご確認いただき、問題がないようでしたらお手数ですが弊社サービス部までご連絡をお願いいたします。最後にベアリングが頻繁に切れてしまう場合に確認していただきたい事項をご紹介いたします。ベアリングが切れてしまったスマートフォンと再ペアリングを実施しても再度切れてしまう場合は、スマートフォンのバッテリー劣化による動作不安定が疑われます。可能であれば違うスマートフォンとの接続をお試しいただき、挙動を確認してください。他のスマートフォンとの接続も不安定な場合はお手数ですが弊社サービス部までご連絡をお願いいたします。